途中ですが、ただいま緊急の情報が入ってきましたので、スタジオじゃない現場の方に回します。現場のすみれ記者。はい、こちら駅の方に来てます。ここら辺で何かあったと聞いたんですが、何があったんですか？台風じゃ。台風が来よったわ。時期外れの台風が来よってな。時期外れの台風。わしの家があんなになってます。どこですか、お家。どうした回った、なぜ回った。